皆さん、こんにちは。私はスクリーングラフィックソリューションズの正木と申します。本日はお忙しい中、お時間いただきましてありがとうございます。本日はですね、皆さん、営業資料とか、外部向けの資料で本当を使う機会があるかと思うんですけれども、本日30分ほどいただきまして、ビジネス向けに最適なフォントとしての平木のフォントというものをご紹介させていただければと思います。タイトルは、書体の美しさはビジネスの力になるというところで、早速、中身に入らせていただきます。まずはですね、簡単に自己紹介をさせていただきます。私と、ひらりのフォントについて自己紹介させていただきます。その後ですね、フォントとはというところで、改めてフォントの役割について確認を、いたします。その後、ひらりのフォントの特徴から、ひらりのフォントのラインナップ、採用事例ですね、ひらりのフォントの活用シーンなどをご紹介いたしまして、最後に、ひらりのフォントの法人様向けの製品である、ひらりのボリュームライセンスのご紹介を、させていただきます。では、早速自己紹介から、進めさせていただきます。私、スクリーングラフィックソリューションズの、フォントビジネス部に所属しております、正木と申します。現在はひらりのフォントの営業ですとか、プロモーション、あとマーケティングの担当をしておりますが、実は、中途入社でして、前職はフォントとはほとんど関係のないウェブのマーケティングの会社で分析などをしておりました。で、フォントが好きでですね、プライベートでも自分のフォントを作ったり、などしておりまして、フォントが、仕事がしたいと思って、今の会社に転職したという経歴になります。でも、私の自己紹介はこれぐらいなんですけれども、ひらりのフォントになるんですけれども、実はもう皆さん、たくさん目に、されているかと思います。今回セミナーに参加いただいている方も半分ぐらいは、本日何回も、ひらりのフォント目にされているかと思います。というのもですね、こちら、iPhone になるんですけれども、ひらりのフォント iPhone に、日本語の書体として標準で搭載されております。iPhone だけではなくて、Apple 社の Mac にも搭載されてまして、いろんな方に、たくさん見ていただいているというフォントになります。あとはもう一つありまして、こちらももうすでに本日見られた方ももしかしたらいらっしゃるかもしれません。高速道路の標識ですね。こちらにもひらりのフォント、使っていただいております。こちらの、iPhone ですとか高速道路とかで使っていただいてまして、たくさん、目に、たくさん見る機会があるかと、思います。というのがひらりのフォントですね。本日紹介するフォントになります。で、弊社スクリーングラフィックソリューションズが、開発と販売をしております。どういったフォントかというのは、この後ですね、紹介する、としまして、まずはですね、ひらりのフォントの名前ですね、なぜひらりのなのかというところを簡単に、紹介させていただきます。実はひらりのはですね、京都の地名に、京都の地名が由来となっております。皆さん、行かれたこともあるかと思います。京都駅ですね、京都駅の北の方、ずっと北の方に、北区という場所がありまして、世界遺産の、上賀茂神社も、ある場所なんですけれども、それの近くに、ひらりのという、場所があります。で、なぜひらりのかと言いますと、ひらりのという、地名に何かこうゆかりがあるというわけではなくて、会社の、本社が、京都にあったというところもありまして、京都のいろいろ地名をリストアップして、その中からですね、書体のイメージである、クール、スマート、ベーシックという、その響きが、ひらりのという、響きに合っていたというところが、ひらりのという名前になったという由来になります。ちなみに、ひらりの、こんな場所です。のどかな場所なんですけども、もし本日のセミナーで、ひらりの気に入っていただけたら、このひらりのにも、足を運んでみてはいかがでしょうか。ではですね、続きまして、フォントとはというところを紹介させていただきます。改めてですね、フォントとは何かというところを確認いたします。皆さん、フォントを使われるかと思うんですけども、あんまりこう、
イメージはないかなと思います。こういったまあオフィスのソフトとかでフォントの切り替えるところを選んでまあ使うものぐらいのイメージかと思います。で、まあ、改めてですね、定義としてはこのようなものになっています。共通のデザインを持つ文字が集まったデータというところで、まあ、今日定義だけ聞いてもあまりピンとこないかと思いますので、まあ、本当の役割についてちょっと例を挙げながら、説明しようと思います。でまずはこちらをご覧いただきたいんですけども、次の常識を作るというところで、こちら本日の主催のソースネクストさんの社名の由来にもなっております理念ですね、ゴシック体で打ってみました。まあ、とりあえず次のスライドに移るんですけれども、次のスライドは明朝体ですね。こちらが明朝体で同じこの理念を打ってみたものなんですけれども、この2つを比べてみたら、ちょっとその印象の違いがあるというところが分かるかと思います。ゴシック体の方は、なんとなくですけども、非常にパワフルなイメージですね。これの理念を抱えている会社は、なんかこう、社会を引っ張っていってくれそうな、そういったイメージが持たれるかと思います。で、一方は明朝体の方は、シャープなイメージですね。私の勝手な印象なんですけれども、社会というか、環境とかに配慮して、事業を進めてくれそうな、そういったイメージがあります。最後、ちょっと3つ目として、ディスプレイ書体ですね。いわば見出し用の書体ですね。こちらでも、同じもので打ってみました。ちょっとコロコロとした変わったものを選んでみたんですけども、これの書体を抱えている、こういったところを抱えている会社さん、ちょっと変わったサービスとかを運営されてそうな、そういった印象がありますね。というところで、何が言いたいのかと言いますと、同じ次の常識を作るというところでも、書体の違いによって持たれる印象っていうのはかなり変わってくるんじゃないかなと思います。というところで、フォントの役割としては、メッセージをですね、伝える声みたいなものなんじゃないかなと、私は考えております。つまり、フォントを選ぶという、ところは、資料とか、誰に話してもらうかというのを選ぶ作業というところで、重要で、やることが分かっていただけるんじゃないかなと思います。でですね、っていうのは理解いただけたかと思うんですけども、それをですね、実際にこう納得して、使って、フォントを選んでおられる方っていうのはそんなに多くないんじゃないかなと思います。例えば資料のフォントでですね、こう毎回、いろいろ、フォントがあるのは知ってるけども、どれを使ったらいいのか、あまりわからないというような悩みであったり、もしかしたら会社さんによってはもう決められたフォントがあるかもしれません。そういったその会社で決められたフォントがあるけど、会社のイメージに合ってないんじゃないかみたいな、そういったお悩みも持たれている方もいらっしゃるかと思います。そういった中でですね、今回、ひらりのフォントをご紹介させていただくんですけれども、ひらりのフォントはビジネスにおけるフォント選択の最適解の一つとして書かせていただいたんですけれども、ヒアリオンフォントを使うことによって、資料ですとか、どんな資料ですとか、どんな内容でもきっちり仕上げてくれるような、間違いないフォント、として、ヒアリオンフォントを、ぜひご紹介させていただければなと思います。なぜ間違いないフォントなのかというところは、これから、詳しく説明していきます。ヒラリオンフォントの特徴について説明していきます。こちら、いくつか写真を出しているんですけども、これはですね、ここ1年ぐらいで、私が街の中で見つけたヒラリオンフォントの、例に、使われていた例になります。左上から、ラインワークスさんですとか、メインクロスアップ、右上は、御堂筋線ですね、大阪メトロとか、左下は、新宿駅の案内で使われていました。下段の真ん中は三井住友カードさん、右
した、まあ、記憶シェアさんですとか、こういったところでも、まあ、最近でもですね、非常にいろんなところで使われていました。ですね、まあ、実は、まあ、左の本と1993年と、まあ、かなり発売は前になるんですけども、まあ、発売以降、デザインですとかビジネスの最前線でもずっと使われ続けている、フォントになります。なかなか、これぐらい長い間で使われているフォントは、他にはないというふうに考えております。なぜその左のフォントがこれだけ長く使っていただいているかといいますと、その要因が2つあるというふうに考えておりまして、1つはですね、とにかく読みやすいというところ。もう1つが長く使えるいいとこ取りなスタンダードデザインであるというと、こちらの2つについて、ちょっと詳しく説明していきます。まあ、一つ目ですね、まず読みやすさというところなんですけれども、紫という字を出しております。これで何が分かるのかと言いますと、左のフォントはですね、この赤い丸をつけたところ、線と線の間の空間がですね、一定になるように1文字ずつ調整をしております。調整をすることによって何がいいのかと言いますと、小さい文字でもですね、例えばディスプレイとか、スマートフォンとかでちっちゃい文字で見たときでも、その線と線が、線と線同士がつかないんですね。ということで、認識しやすいというメリットがあります。もう一つ、読みやすさのポイントがあります。これは A の字をちょっと拡大したものなんですけれども、ここにですね、左のフォントの読みやすさの秘密が隠されています。それはどこかと言いますと、ここのですね、先端部分のところになります。あまりここに注目された経験はあまりないかと思うんですけれども、この先っぽがですね、ちょっと広がっています。水広がりのような形になっておりまして、これがあることによって、遠くから見たときでも認識しやすいというような特徴になっています。こちらがですね、先ほど冒頭に説明しました、高速道路でも使っていただいていますというところなんですけれども、この採用に至るまでにですね、NEXCO さんの方で評価をしていただいてまして、その際にですね、この先ほどの先端の広がりがあることによって読みやすいという評価をいただいております。そうですね、左のみすべての文字の字画部、字画先端部とコーナー部に人間工学の指摘されている書きを防ぐオブジェクトエンハンスメント、ちょっと難しい言葉なんですけれども、これが先っぽの広がりと思っていただければと思います。が施されており、遠方からの視認性に特に優れていると判断しましたというふうに、実証されているというような読みやすさになっております。もう一つの特徴ですね、このスタンダードなデザインというところについて説明します。こちらが東という字なんですけれども、こちらで何が言いたいかと言いますと、線同士の空間というのは、フォントの用語で懐と呼んでおります。これの懐がどうなっているのかと言いますと、広かったり狭かったりするんですね、フォントによって。こちらが A 社さん、B 社さんのゴシック体と比べたものになるんですけれども、A 社さんのゴシック体はこの赤い丸が3つ分入るぐらいの懐の広さです。逆にその B 社さんのゴシック体は狭くてですね、この丸が 1.5 個分ぐらいの広さになっています。左のは真ん中ぐらい 2.5 個分ぐらいの懐の広さになっています。これが広かったり狭かったりすると、フォントのですね、イメージの違いが出てきます。広ければ広いほど、明るいイメージだったり、堂々としているイメージ、安定感があるですとか、あと、例えば病院とか、行政とかもそういった公的なイメージも出てきます。一方で、狭いと、ちょっと暗いイメージだったりとか、あとは、シュッとしている方で、スマートなイメージですとか、あとは文学的な、情緒的な印象っていうのが、狭ければ狭いほど出てくる。左のについては、その間ぐらいというところで、堂々としているけれども、スマートさもあるみたいなところでもいいとこ取りのデザインになっています。この懐以外のですね、
まあ、フォントの印象が変わるところがありまして、それが例えば重心ですとか字面、ですねという、まあ、用語があります。詳しくはちょっと本日時間の都合で割愛させていただくんですけれども、まあ、左側はどうなっているのかと言いますと、まあ、いろんな要素がですね真ん中に、なっております。ところが、まあ、真ん中ぐらい、重心も、真ん中の位置ぐらい、字面は、やや大きめ、まあ、様々な要素が真ん中になっているというところで、それが左側の印象をつけているところになります。それが何がいいのかと言いますと、まあ、ちょうどいいですね、まあ、本当にスタンダードなデザインになっています、まあ、スタイリッシュなのに堂々ともしていると。で、年齢的のイメージ、年齢的なイメージで言いますと、まあ、幼すぎず、まあ、クラシックすぎない、で、まあ、万人に愛される若々しいイメージです。で、あとですね、まあ、本当にもう流行り廃りというものがありまして、いろいろ真ん中、になっているというところで、まあ、流行に左右されない、まあ、ずっと使える、普遍性というのも、ありますというところで、まあ、いろんなものが、真ん中に、位置しているというところで、まあ、いいとこ取りの、デザインになっているというのが左のフォントの特徴になります。でですね、まあ、あるデザイナーさんのインタビュー記事が先日公開されたんですけども、まあ、その中でも左のフォントについて、まあ、このようなコメントをいただいております。印刷にもオンラインにも使える機能性、スマートでスタイリッシュな印象、公園や図書館のような公共性、でまるでアナウンサーのようなハキハキした声というところで、まあ、プロのデザイナーさんにも大変、まあ、信頼いただいている、書体、フォントになります。なので、ぜひ皆さんにも、左のフォント使っていただきたいなというふうに、考えております。といったところで、左のフォントの特徴を説明いたしました。続きまして、左のフォントのラインナップになるんですけれども、左のフォントのラインナップとしましては、もちろんいろいろ取り揃えておりまして、まあ、ゴシック体、明朝体、丸ゴシック体と。まあ、よく使うところから、まあ、行書体ですとか、まあ、かな書体ですね、まあ、漢字と組み合わせて使う、まあ、ひらがなの書体、ひらがな、カタカナの書体ですとか、まあ、100書体以上、ラインナップしているんですけれども、本日はですね、その中からも、知っていただきたい、ものをいくつかピックアップして、紹介いたします。一つ目が、左の UD フォントですね。皆さん聞いたことあるかもしれないんですけども、ユニバーサルデザインのフォントになります。こちらがユニバーサルデザインというところで、誰にでも使いやすいデザインというところなんですけども、ヒラギノもですね、読みやすく美しいというヒラギノのコンセプトはそのままに、誤読防止ですね、読み間違いを防止するような工夫が凝らされているというフォントになります。どういったところが、普通の、左の格好式と違うのかと言いますと、比較の、資料を作りました。で、まず一つ目が大きめの濁点となっております。左側が左の格好、右側が左の UD 格好となっているんですけども、まあ、UD の方が、濁点の方が少し大きめに作られておりまして、まあ、濁点の認識がしやすいようになっております。あと、英数字にも違いがありまして、視認性の高い英数字になっています。で、上が左の括弧、下が UD 括弧なんですけれども、上の方のですね、まあ、ABC、あるんですけども、例えば C ですとか、広がってるところですね、縁の方が、まあ、ちょっとすぼまってるというところで、まあ、遠くから見たときですとか、まあ、視力が弱い方が、見たときに、もしかしたらつながって見えてしまうかもしれないというところで、そういったものを防ぐ工夫が UD には凝らされています。例えば C の方だと、口の方を大きく開けて、C というふうに認識しやすいようになっています。同様に3とか、3という数字の方にも同じように、視認性が高くなるような工夫はされています。というのが左の UD フォントでした。もう一つが左の簡体中文と反対中文ですね。中国語の書体のラインナップがございます。
反対中文の方が中国本土で使われている中国語、反対中文の方は台湾ですとか香港で使われている中国語ですね。こちらに対応した左のフォントになります。でデザインは左の覚悟のデザインに継承しておりまして、まあ、1文字ずつ、丁寧に調整されてまして、まあ、これまでの簡体中文、簡体中文にはない、向こう質な、中国語書体となっております。ですね、まあ、簡体中文に関連しまして、まあ、1つ、まあ、ニュースなんですけども、先日ですね、新書体をリリースいたしました。ヤギの覚悟簡体中文スタンダードというフォントになります。実はこれまで、簡体中文はこの W3 と W6 という2種類の太さしかなかったんですけれども、それが今回ですね、中国国内で広く普及している文字セット、GB231280 という規格があるんですけれども、それに対応して約8000字を収録した W0 から W6 までをリリースいたしました。まあ、もし簡体中文使われる方は、まあ、ぜひご検討いただければなと思います。続きまして、採用事例になります。冒頭からですね、 iPhone ですとか、まあ、高速道路の標識っていうのは紹介したんですけども、それ以外にも多数採用いただいている事例がございます。例えば三菱電機さんのテレビですね、リアル有線品で使っていただいております。番組表ですとか字幕といったところでよりフォントで表示されるようになっております。あとはですね、東急ハンズさんでも使っていただいておりまして、店内のポップですとか製品のタグといったところにも使っていただいております。あとは、本日主催のソースネクストさんの、ポケトークですね、自動翻訳機のポケトークでも左の覚悟、使っていただいております。それ以外もですね、いろいろ採用いただいてまして、例えば大手重工メーカーさんの、企業制定書体として使っていただいてたり、大手設計事務所さんでの広告ですとか、営業資料、まあ、全般で使っていただいてたり、外食チェーンさんでも、まあ、店舗案内など、印刷物で使っていただいていたり、電気自動車メーカーさんでの、車載機ですね、インフォテインメントシステムといったところでも使っていただいております。続きまして、まあ、活用シーンですね、左の方の活用シーンになるんですけれども、まあ、実際ですね、左のフォントをどういうふうにその仕事の中で使っていくかというところで、まあ、いくつか例を、3つ例を紹介させていただきます。1つ目が、まあ、営業資料ですね、まあ、皆さん作られることも多いんじゃないかなと思うんですけれども、こちらが Before になります。こちらは Windows の、標準で搭載されている、まあ、メイリオを使った例なんですけれども、まあ、それをですね、まあ、左のフォントに置き換えるとこうなりますと。でこちらがアフターになります。見出しのところには左の覚悟の太さが W6 を使っております。で説明のところには左の覚悟の W3 を使っています。でこちらがですね、見比べてみていただいて、まあ、ようやくですね、なんとなく違いが分かるくらいかなと思います。Windows 標準の方はですね、先ほど少し紹介しました懐ですね、の線と線の間の空間というものが少し広めに作られています。で一方で、まあ、左の、フォントの方は、まあ、少しですね、懐が、絞られているといったところで、まあ、スマート、まあ、スタイリッシュな印象が、出ているんじゃないかなと思います。初期値ですね、こうやって比べてみて、ようやく分かるくらいの違いだとは思うんですけれども、資料をこうよく作る人が見たらこう、すぐに違いは分かってもらえるかと思います。あまり本当に詳しくない方が見たときはですね、無意識の中でですね、どこかこう読みやすいというふうに感じていただけるんじゃないかなと思います。そういった、まあ、細かい積み重ねではあるんですけれども、そういったところで、まあ、資料の質は高められるかなと思いますので、まあ、ぜひ取り組んでいただければなと思います。
営業資料のまとめとしましては、懐が広めの Windows の標準のフォントから左上に変更することで、スマートで堂々とした印象を資料にプラスいただいています。あとですね、昨今、新型コロナウイルスの影響もありまして、直接お客様にですね、プレゼンができないシーンが増えているかと思います。もちろんその対面ですとか、オンラインの商談とかで、直接営業マンの代わりに、営業マンがですね、直接喋ることが一番かと思うんですけども、それができない場面でも、営業マンに代わって、美しいフォント、美しい声で、製品の魅力を、伝えていただけます。で、次がですね、IR 資料の例になります。こちらはビフォーアフターはないんですけども、全体的に左の UD 覚悟を使っております。見出しのところは UD 覚悟 W6、本文のところは W3 を使っております。例えばですね、この UD フォントを使うことによって、一つですね、対外的なアピールにもなるんじゃないかなと考えております。この IR レポートですね、ですとか、対外仕様にですね、読みやすさを重視した左の UD フォントを使用いただくことによって、企業としてですね、UD ですね、ユニバーサルデザインに対応していますという姿勢を、アピールできるポイントの一つにもなるんじゃないかと、考えています。あとは海外仕様でですね、フォントを統一して使用いただくことによって、ブランドのメッセージ、ブランドの印象といったものに一貫性が生まれまして、ブランド力ですね、強化にもつながる。ふうに使っていただけるかと思います。最後の、活用、シーンとしまして、店舗掲示物の例をビフォーアフターで、作っています。こちらが営業時間変更のお知らせといったところで、Windows の標準フォントで作っているんですけども、日本語と簡体中文並べてはいるんですけども、ちょっとこの日本語と簡体中文の印象が異なるかと思います。これはですね、中国語どれを使ったらいいか、あまりご存じないかなと思うので、適当に選んでみたら日本語とこうイメージが違ってしまったっていうのもあることかと思います。そういった時ですね、左のフォントの日本語と中国語を使うことによって、読みやすくて、かつ日本語、中国語、統一したデザインで、きれいに作っていただきます。日本語の方は左の括弧、中国語の方は左の括弧、簡体中文を使っております。こちらもビフォーアフターで、少し違いが分かっていただけるんじゃないかなと思います。といったところで店舗掲示板のままとめとしましては、言語別にデザインがバラバラになってしまいがち、多言語のお知らせとも、そういうことも起こりがちと。いったところで、左のフォントを使用することによって、読みやすさに加えて、デザイン性はあるんですけども、さらにですね、日本語、中国語を統一されたデザインで、海外からのお客さんでも、イメージが、アップするんじゃないかなと思いますので、ぜひ、こういった使い方も、検討いただければと思います。左のフォントの紹介としては以上になるんですけれども、最後にですね、左のボリュームライセンス、製品のご紹介をさせていただければと思います。こちらはですね、まとめ買いしていただくことで、お買い求めやすくなりますという製品になるんですけれども、必要なフォント、必要な台数を購入いただくことで、お求めやすくなりますと。こちら永年のライセンスとなっておりますので、一度購入いただいたらずっと使っていただけるライセンスになります。ここでライセンスという単位が出てくるんですけれども、こちらが一書体を PC1 台にインストールしたときに1ライセンスというふうにカウントいたします。こちらの製品は30ライセンス以上のご購入いただくことで割引が適用される製品となっております。
価格なんですけれども、上の方はですね、通常、ご購入いただいた場合の価格になります。1書体 1PC、1ライセンスを、ダウンロード製品でご購入いただきますと、通常11,880円税込みなんですけれども、これもボリュームライセンスでご購入いただくことによって、1ライセンスあたり6160円と、半額近くまで、下がる、というふうになっております。これも30ライセンスから49ライセンスの場合の価格になりますので、50ライセンス以上の場合はもっとお安くなります。ところで、詳細についてはお問い合わせいただければと思います。例えばですね、ライセンス数の計算例としましては、3書体を10台の PC にインストールされるという場合は 3×10 で30ライセンス。というところで、左のボリュームライセンスの購入の対象になる。これで、書体と台数の数を掛け算いただいて、多いようでしたらぜひご検討いただければと、思います。こちらのボリュームライセンスですね、今回主催のソースネクスト様でも取り扱いございますので、詳しい説明ご希望の方はぜひ、ソースネクスト様へお問い合わせいただければ幸いです。お問い合わせ先については、ソースネクスト株式会社さんのビジネスディベロップメントグループ。メールアドレスは new-business@sourcenext.com となっております。では、説明としては以上になるんですけども、最後にまとめですね。そして、終わりにしたいと思います。改めまして、フォントとはですね、メッセージを伝える声のようなものと、お考えいただきいれば幸いです。左のフォントはですね、そういったフォントを選ぶシーンですね、さまざまなビジネスシーンで、長く使っていただけるというところと、どんな場面でもですね、きっちり仕上げてくれる間違いないフォントというのをぜひ覚えていただければと思います。で、ですね、まとめ買い、される方、される際はぜひボリュームライセンス、ご購入いただきまして、ぜひソースネクスト様からご購入いただければと思います。はい、本日の内容は以上になります。最後までご清聴いただきましてありがとうございました。